ってわけわかんないけど。でもくせまくんが言ってたことは説得力はある気がする。マカロンもそっくりさん会ってみたい。多分マカロンちゃんが想像してるほど、楽しいものじゃないわよ。ええー、だって。鏡じゃないのに鏡ごっこができるよ。よくわからん遊びを考えついたみたいですな。 そうね、頭も疲れたけど、体もカラクタクタだしあ,あの、ちょっといいかしらみんなに話があるのそんなに時間はかかららなないかるの時間は気にしなくていいわよ。眠くて仕方ないってわけじゃないし。わかるも、プせばと、お話したら、目が覚めたのありがとね。 実は今まで、ちゃんと話してこなかったけど。私、その、ジャッハラの王女なの。へえ、ナディラは王女王女姉子、夜中なんで。あ、ごめん。おい、えー、王女様 だからそれ知ってると思うピオネロに来る前ソフィアが絵本読んでくれたのそれには理由があるのよもちろんそもそも高いコストをかけて王族の警備ができるほどジャハラが豊かな国じゃないっていうのが一番の理由なんだけど話には聞くあまり経済的余裕はないって 町は賑わってると思うけどええ直接の面識はないけど気づく可能性はあるわもう気づいているかもしれない本当は族長を尋ねるときにこれを使うつもりでその時話そうと思ってたのよ 私が一人で旅していたのは国王である姉から命じられて典型に関する調査のために各国を巡っていたからなのそれじゃあ族長やさゆかと同じようなことをナディラもっていうかザハラオウも考えてたんだね最初に見た時からナディラさんは気品が違うと思ってたんですよ足の目に狂いはありませんでしたねまた調子のいいこと言ってこいつは。 でもあなたと出会ったのは本当に偶然よまさかヒュームの第八王子だなんてねえっあなたが王子ってこともバレちゃってるのふ <music> んーそっかもう正体のことみんな知ってたんだえっ王子様 すごい王女様だけじゃなくて王子様もいるのそうなのよマカロンちゃんご本に出てくるキラキラしたかっこいい王子様とはまた違うと思うけどでもね私たちジャハラはもちろんこの世界の誰もが必要とする存在なのよ私の国ジャハラは。 ただでさえ資源に乏しく厳しい環境にあります。そんな中、イカに見舞われればひとたまりもない、第3のイカが訪れる可能性も少なくありません。カ、アニマ、そして典型。謎を解き明かし、最善の策を見つけ、国力の全てを注ぐ必要があるのです。どうか、私と共にジャハラにおいでいただき、お力添えをいただけないでしょうか。王子殿下。 お願いだだからきちんとしてみただけよずっとこんなことやってたら一緒に旅なんてできないわなんかちゃんとすればナディラってすごく王族っぽいのねいやー王子と王女がお互いにそうとは知らずに知り合うまさにジョジ史の一場面のように運命的ですなー あれがちょっと変わってるってだけでじゃあ私もあなたのこと探してたし運命ってことになるかないいなーマカロンも運命一1個欲しいそんな簡単に転がってるものじゃないのよ このまま歩いていくしかないわよねそうね昨日のあの女のせいで町の人たちの私たちへの印象はとっても悪いでしょうけどそれが原因で門前払いされるならそれはそれで仕方ないのかなですな馬車を持ってりゃテント前に横付けできますが。 馬車も楽しいけどみんなで歩いていくのも楽しいよお天気もよくてぽかぽかだし <laughs> そうねあっこの匂いお肉を焼く匂いだよちょっとマカロンこれから族長に会うっていうのに買い食いなんて。 知り合いのあの時はありがとういろいろ教えてくれたおかげでうまく収まったわえおばさんは昨日見てたの こと怖がらないねそうだよそうだよ何にもできないよあえっとそそんな感じですねそれじゃあ私たちはこれで なかったわねマカロンってばいつの間に王子なんて呼ぶようになってたのよだって王子様なのかっこいいなってマカロンも呼びたい大丈夫でしょうみんなまさか音で聞いても王子のことだとは思わないんじゃないかしら相手がこんな感じだし親しみやすいってことですぜ旦那 でも思った以上に噂は広まってたわね一応面識がある人でもあんな感じになるんなら知らない人が警戒するのは当然だわ今のところはピオネロ限定だけどあの女が本当にいいろな国で言いふらすようになったら危険ねそんなことするかなでも目的がよく分かんないから十分ありえるよねあれ ねえねえ道の真ん中に芸人さん達がいるよ芸人って典型のエンフォーサーやはりこの道を通ったわね私の読み通りだわやあ昨日ぶりだねお疲れ様これからまたあの移動場に戻るのいや方角からすると族長のところへ向かっているといったところかな あなたのことを「サイカの導き手」だなんて言って追い回すのはこの人たちが元祖だもんねその言い方私たたちとあの自称伝道師を一緒にしないであらでもあの女はあなたたちの主張を認めてくれたのよてっきり手を組むのかと思ってたわ昨日もアニマが片付いたら早々にいなくなってましたからねてっきり合流したもんだと思ってましたぜ 確かにあの女の主張によりお前が才華の導き手である疑いはより強くなったかもしれないだがしかしあの女の主張をそのまま信じるわけにはいかないわ典型を名乗った程度で頭から信じ込むほど私のおつむは弱くないわしかるべき儀式によって発せられてこそ典型だと言えるのよ通りすがりのイカレ女が典型を名乗ったところでその言葉は典型ではないの。 信じるに値しないわ <laughs> 言うわねでも私もその点はバネッサと意見が合いそう何よりもあの女はあの場面で姿を消したのよまだ多くのアニマがいて逃げ遅れた市民もいてそしてあいつは一撃で消し飛ばす実力を持っていたわにもかかわらず言うだけ言って全て捨ておいて姿を消した そんな無責任な存在を典型と正義と認めるわけにはいかないでしょうヴァネッサちゃんと考えてくれてたんだそれに対し君たちは火災の時点から町や人々を守るために手を尽くしていた姿を私たちは間近で見ているどちらに正義があるかは明らかだろうあでもあれよ明らかってほどじゃないわよ どっちなのよお前たちのことも完全に信じてるわけじゃないわでも昨日みたいに共闘するべきだと私が判断する状況なら手を貸してあげなくもないそういうことよバネッサはあんな言い方してたけど。 一緒に戦った仲だからねできれば信じたいっていうのが本音だよそれに移動場とか僕たちには見えない黒い鏡とか面白そうなことがみんなの周りにはいっぱいでしょウリ二つの人間が出現したりなとっても興味深いだから一緒に行動することはプラスだと思ってる仲間とまではいかないかもしれないけど 困ったことがあったらいつでも声かけてよ私にとって大事なのは美しいか美しくないかその基準に反しない限りは私も手を貸すつもりだちょっと二人とも何してるのよさっさと行くわよ特にシャーロットまたイエンストさせたらただじゃおかないんだからもう文句言うなら歩いてよねなんだか騒がしい人たちだったけど。 楽しいよね。ええ。 本当にいろいろとおじさんも王子のこと悪者だっていじめるちょっとマカロンおじさんってだって王子もおっさんって呼んでたよそういうお話ではないかと思いますけど。 族長が問題ないとおっしゃるのであれば私からは何も申し上げませんわ。心強いお言葉ありがたく存じますそれはここへ来るまでの時点で もう実感しましたうんそうよね逃げ切れないなら戦うしかないのよ任せといてあなたを守るのは私の役割なんだからマカロンも応援する ずっとついてくよ私も協力するあなたと一緒ならきっとゼノアニマのこともサイカのことも解決する方法が見つかる気がするの私にとってもあなたと旅することが故郷を救うことにつながるんじゃないかってそんな予感がしてるだからそばにいるわモテモテですぜだ那な